です。今日は滋賀県の津賀美術館にやってきました。めっちゃ面白そうじゃない？あります。行ってきます。中に入ってきました。でめっちゃ綺麗、ほんまに。見て、ほら、なんかさ、地面とさ、水平に。めっちゃ綺麗。みんな中に、あちらにね。こんな感じです。では今からどこに向かうんですか？入り口はどこ？あ、ここ、こっちだよ。あの前に同じポーズしよう。言うと思ったね。ほんまに綺麗、見て。あ、いいかも。あ、めっちゃいい感じ、この辺。そう、綺麗。はい、はい。今日のアンカーファッションはレザーにしてみました。上は、上はザラの、なんていうや、これレザーのジャケットに、うん、ザラの、これはあのレザーじゃないけどレザー風のタイトスカートです。黒でまとめました。自然を楽しみたい人はおすすめじゃない、うん、ここ。うん、なんかいい、めっちゃやばい。どうしよう。後ろ気をつけて。佐川美術館ですよ。佐川美術館。いいですね。はい。なんかここだけちょっと雰囲気が。めっちゃ。あ、今のいいね。え、どっちどっち？どっちから行く？どっちや。ベンダーもすこっちだよ。はい。来て来て。あ。なんか写真撮ったら。変わるみたいなんで、ちょっと今からね、していきたいと思います。これ今、何もない、誰もいない椅子が書いてある写真なんですけど、はい、撮ってみて。すごくない？もう一回、ほら、すごくない？すごいっていうことでした。鏡の国の、なんて書いてるでしょうか。こっちから見ていけるんだっけ。では、ようこそ、ようこそ不思議なアリスの世界へ。不思議なアリスの世界へ。動かしてみて。せーの。おー、すごい、かわいい。2頭のカバがいます。上のカバと下のカバ、どっちの口が大きく見えますか？え？普通こっちやもんね。うん。上の方が大きく、下の方が小さく見える。でもそれは錯覚。本当はどちらも同じなんです。ユーライリア錯視っていうものらしい。少し離れてみると、あ、もうここで見える。何？パンダ。見えへん。え、もうちょいこっち来てみ。見えた？見えへん。遠く離れて離れて。あ、なんとなく。え、こっからでもめっちゃはっきり見えんで。でも近づくとこんな感じ。左右の生き物は同じ色。え、そうなの？そう。全然分からへん。なんで？嘘やん。え、すごい。一緒らしい。近くから見ても一緒？いや、違う。はい、アリスの世界へ入ります。バイバーイ。雪降ってます。雪降ってる。今年初雪。ほんまに？滋賀だけど。なんか雪ってロマンチックじゃない？こうちょっと髪についてる。あ、ついてるついてる。髪ついてるよ。取って。ついてるよ。つけといた方が可愛いから。つけといた方が可愛い。今から行くのはこちら、上司。美術館食べるところがなかったので。あ、でも絶対ここさ、食べるとこある。あの2階とか、ね、行こう行こう行こう。寒いけど雪降るとテンション上がる、ね、テンション上がる。すごいね、カメラマン雪積もってる。あんま屋さんもあるよ。お、待って待って、強風のカーテン締め切られてんねんけど。ここから入れない。あ、まつげに雪がついた。入ります。
だ。ご飯食べて、はい、片田駅から、うん、おこと温泉駅行って、そこからタクシーで7分ぐらいでこちらに着きました。タクシーの運転手さんにおすすめしてもらいました。日帰り温泉といえば、ここらしいです。